24対22となりました。ノーサイド、試合終了です。24対22で中野中学校が優勝しました。両チームの健闘をたたえ、今一度盛大な拍手をお願いいたします。Every day I listen to my heart 一人じゃない深い胸の奥でつながってる優勝した中野高校の大学生は前に来てください。優秀な成績を上げたことで優勝します。平成26年11月22日、大阪市中学校州総合体育大会会長、山本真二。おめでとう。同じく優勝旗が授与されます。勝山中学私のこの両手で何ができるの痛みに触れさせてそっと目を閉じて本当に感動を与えてくれました。また本日のこの試合を見て最後まで諦めてはいけない、何事も最後までやり抜くんだ、頑張るんだ、このような勇気も与えてもらいました。きっとこの大会は後々の大阪市のラグビー部に受け継がれていくいい試合だというふうに思っています。また来てくれた。強烈な試合やの。